こんにちは、こんばんは。かえでさんちへようこそ。はい、お元気でしょうか。まあ、私はなんとか元気でやっております。相変わらず、外にはほとんど出かけておりませんが。ですね。皆さん、ね、一回去年、夏なのか冬なのか忘れましたけど、給付金がね、10万円の給付金が来ましたよね。でそれっきり、まあ、まあ次もあるよみたいな感じで、まあ、話題になりましたけども、結局麻生さんあたりがね、なわけねえだろうみたいな感じで言って、まあ反感、国民にね反感を食らってしまっています。で結局ね、給付金ってないのっていう話なんだけど、なんか今年になってからっていうか、菅総理になってからなんか違和感っていうかさ、なんか変な感じするよね。まあ私もね、なんか違う、やっぱね、安倍さんとね、ちょっと比較するのもどうかなとか思うんだけど、なんか危ういというか、なんだろう、次の選挙、今年か来年か分かんないけど、あるみたいなんで、その時のつなぎの総理っていうような、多分彼自身も菅総理大臣も思ってるからなのか、少々なんだろう、やり投げじゃないや、投げやりだ、そうそう、投げやりな感じがするなってちょっと思ってるんでね。でなんですけど、もう 2,3 回あった方がいいよね。 2,3 回とはいえず5回ぐらい、でその金額っていうのは、まあ、10万円の方がいいのか、まあちょっと値上げしてっていう、まあ20万円ぐらいね、3回とか4回ぐらい、こう月に1回じゃなくてもいいからやってほしいなっていうのもありますよね。で、どうなんだろうね。まあこれもその全員、国民全員にやるのか、それとも本当に仕事がなくなってしまった人たちに手厚く、給付するのかどうかっていうのは、まあそれもね、賛否というかいろんな意見が出てくると思います。仕事がね、いつも通りそれまでとあんまり変わりがない人に対しては、まあ、10万円のままとか、仕事がね、もうどうしようもなくて、もう、ね、どうしようもないと。もう、その、もう死ぬしかない、みたいな感じの人たちには、まあ、手厚く。それプラス生活保護も、やってみたらどうだろうかっていう、まあ、話をね、付け加えて。やってみたらいいのかなとは思うんだけど、まあそう言ったらまたなんか不公平だとかなとかっていう話は出てきそうなんだけどね。まあそれもありっちゃありかなと思うんだけど、まあそれでも、10万円じゃ足りなかったよねっていうのはありますよね。で私としてはもう10万円ぐらい、もう3、4回ぐらいやってもらった方がいいのかなと。でそれで、そのお金で、まあ、できることならなんだけど、洗濯機を買い替えたい。洗濯機か掃除機、まあ、2、3回っていうかね、4回ぐらいもらえるんだったら、その両方をね、もらえ、
買い替えることはできると思うんだけど、そうだね。あとパソコンも買い替えたいなって思うんだよね。で、話がそれちゃったけどね、あった方がいいんじゃないかな。まあ10万円じゃ少ないっていう意見もね、何回かあったんですけど、こういうね、給付金が出るのね、話が出るたびに10万円じゃ足りないよねって、せめてね15万円ぐらいでないとなんかなーっていう話があったりとかしてて、私もそう思う。まあせめて15万円くらい。それでね、まあ、貯金の方に回してしまうっていう人もいるだろうけど、本当にうまい具合にその時に、ね、車検とかそういうのがあるだったら、そっちの方に全部、ね、そっちの方に行っちゃうし、全員が全員、ね、貯金に回してるかというとそうではないだろうし、まあ1万円2万円ぐらいはね貯金回してるっていう人もいるだろうけど、でまあその給付金が出た後ぐらいに電気屋さんに行ったんですけど、たまたまねホームセンターに行くことがあって、その中に電気屋さんがあったんだけど、やっぱね大物家電をちょっとね調査している家族、まあ夫婦なのか親子なのかわかんないんですけど、なんだエアコンだったりだとか、冷蔵庫、洗濯機、あとテレビですよね。まあ買い替えるのにはある程度のお金が必要だなっていうものを、まあ、見て回る人もいましたね。で結構そのまあ見て回るだけっていう人もいるし、いろいろとね質問してこういう形で、やってるんだよ、やってるんだよっていうか、まあこういうね大きさのものがいい、テレビだったらこういう大きさのものがいいとかさ、エアコンだと何畳ぐらいのものを欲しいと。なあれあるよね、乗数が決まってるよね、8畳とか6畳とかって、っていうのでまあいろいろ質問したりとかしてましたけどまあね、私はまあエアコンも欲しいけど、欲しいねエアコンね、こうぶっ壊れちゃったしね、もう本当に10年前とかそういうのあれだからさ皆さんどうでしょうか。もしねよろしければご意見いただけたらと思います。それで皆さんさようなら。